さあ両チームのメンバーがピッチに出てきました。手前を開けておいて少し後ろに6人あるいは7人のプレイヤーが動きをつけようとしています。柏レイソル手前に立田が入ってその後ろヘディングきた木下です。立ち上がり柏セットプレーから先制ったですね、はい、このボールも素晴らしかったですし一つ頭出てますもんね。ここですね、うん、はい、関根の後ろでコンタクトしました。いや高かった。勝てば残留ホーム柏レイソル長身木下のヘッダー均衡を破れました。立ち上がり木下、立田、関根、長春選手が揃っています。柏レイソルちょっと離れた位置からキャプテンの古賀回り込んでニアに関根その後ろまた木下の頭古賀はヘディングでパス立田が高いボールを左にボールを左に入れます。酒井とジエゴのマッチアップ強いジエゴさあマテウス・サビオの前に出す。さあマテウス・トゥーレルの後ろから木下シュートーカウンター完結しましたが左のラインですよね、はい、斜めに運んでさらに斜めのスルーパス、で木下も斜めのランニングだったのでマテウス・トゥーレルも少しマークつきにくかったと思う。佐々木大樹です。山口クロスこぼれ球打ったマテウス・トゥーレル枠は捉えましたが松本しっかり取ったですし、はい、コースが、ね、少し違えば、また違った状況になったと思いますけど、はい、いやでもナイスキーパーですね、はい、こぼさなかったですしこれです、ね、はい、左で起点を作りに行きます。ユルキー反転ユルキーさあ運んだユルキークロスあこぼれたチャンス大迫が宮代大迫打った大迫の左足山口ターゲットを武藤こぼれ球広瀬ちょっと縦に抜いたあが大迫の後ろから入ってきたマテウス・トゥーレル肘ですね、そうですね、あまさか今の肘のジエゴの動きですね、これを見ますね。場内のビジョンに出てます。うん感じになりますよね、はいはい、明らかに肘は入ってるんで。PK ジエゴファール小山津と前にマテウス・サビオがいたんですよ、はい、で流れの中で小山津がサイドハーフのところからトップにいてで、はい、その後右のサイドハーフがいなくなった時に、はいはい、フロートも前に行っちゃってたんですよ。で右サイドがいなくなってたんですよ、はいはい、あでそういうのも少し気になった部分だったんですよ。大迫勇也外れた。また大迫の頭酒井大迫ボード打ってショーこぼれたこぼれた打ったオフサイドばっかり無投。いやどこですかここですねここかよく見てましたね、はい、柏はこれを何回もこのようなシーンを作らせちゃいけないんですよね。だからやっぱ理由こちらも理由があるというか
すごい、はい、三原監督は選手にいくつかの指示を行ってます。得点だ、スコア、スコア、オフサイドなかった。アディショナルタイム同点弾、武藤義則、神戸追いついた、武藤で追いつきました。士気を高めるキーパー松本、これで試合終了の笛です。延長戦、アディショナルタイムに。